あなたはこの馬を知っているだろうか。アメリカで生まれ、誰にも期待されなかった。足は曲がり、競り市では誰も手を挙げない。だがこの馬は走った。誰にも止められない速さで。ケンタッキーダービー、プリークネス、ブリーダーズカップ、すべてを勝ち取った。そして引退後、この馬は日本へ渡る。そこでさらなる奇跡が始まった。彼の子供たちは G1 を総なめにした。無名の馬は日本競馬の歴史を変えたのだ。ディープインパクト、スペシャルウィーク、アグネス・タキオン、その血は今も受け継がれ続いている。この馬の名はサンデーサイレンス。競馬が大好きなそこのあなたは、いいねとフォローで共に競馬ライフを楽しみましょう。それでは。